おめえ戦うのはこれが初めてか。そんなに構えることはねえさ。集中して相手をよく見てりゃ次に何すりゃいいか見えてくる。そうすりゃあとは体が勝手に反応すると思うぜ。それでもうまくいかねえときはどうしていいんだろうな。まあその時になって考えればいいか。ちゅうわけでこれからもよろしく頼むぞ。それにしてもクローンのやつらいくら倒してもすぐ出てくんだな。すげえやつと戦うのはいいけど、あれだけ数が多いと参っちまうよな。おめえがいてくれてほんとよかった。おめえのことを頼りにしてっから、悪いやつ全部やっつけるまで。そういや父のやつに何にも言わずに出てきちまったな。でも今のオラたちのことを父に知らせに行ったらよ、あいつびっくりしすぎて気を失っちまいそうだしな。ま、全部片付いてから話せばいいか。父のことだからきっと分かってくれるさ。なんかオラたちリンクっちゅうのに慣れて、そのうちオラが自分で戦うよりリンクしてた方が強くなっちまうかもな。よし、オラもうかうかしてらんねえ。悪いやつ倒して波動点がなくなったら早速使用すんぞ。おめえ他のみんなと仲良くなったか。コロとベジータは悪いやつっぽい顔してるけど今じゃいいやつなんだぞ。昔はオラのことを殺すって言ってたけんだ、タイトも今ではそんなこと言わねえしな。ベジータとはよく一緒に修行もするし、ピッコロは畑仕事を手伝ってくれるんだ。だからおめえも怖がらずにあいつらと仲良くしてくれよ。仲が悪くギスギスしてちゃ戦いに集中できねえかな。なんか腹減ってきたな。ブルマに頼めばすぐに飯や用意してくれそうなんだけど、でもこういう時はやっぱ父の弁当に限るんだよな。他のやつが作る飯よりずーっとうめえんだぞ。あー、弁当の話してたらますます腹減ってきちまった。畑が終わったら家帰って飯食おう。頼んでお前の分も用意してもらうから楽しみにしてる。ビルス様のとこで修行してそこそこやれるようになったと思ってたけど、宇宙にもこの世界にもまだまだ強いやつはいっぺんだな。俺はもっともっと強くなっていろんなやつと戦ってみて。もちろんおめえともな。おめえが元に戻ったらさ、オラと手合わせしてくれよな。こんだけオラの体使いこなせんだ。おめえもきっと言ったもんじゃねえんだろ。はあ、考えただけでワクワクすんな。おめえもそうだろ。